灯油入れすぎた。どうですか、下がったじゃん。1.7。今日は、鶏塩、鶏だしうま塩、今日はね、先日年末に釣ってきた鯛をこの中に入れて、鯛しゃぶっぽい鍋を、鯛鍋っていうかな、ちょっとあったかめ、これ食べて温まりたいと思います。一日ね、キッチンペーパーで包んで熟成させました。
こんな感じです。もう一匹。食べ頃ですねこれ。完成です。今日は、仲間の分も作ってます。とりあえずいただきます。これ最高。うわーとか言ってめっちゃいびきかいてますね。